ロスキレ空港はデンマークシェラン島東部にある空港。別名コペンハーゲンロスキレ空港ともいう。ロスキレの南東 7km の地点にある。1973年にコペンハーゲン国際空港の混雑緩和のために設置された。当時、コペンハーゲン周辺に3つの空港が構想されたが、建設されたのはロスキレ空港のみであった。運営は コペンハーゲン国際空港と同じコペンハーゲン空港会社であり、24時間運用が行われている。2018年の利用者数は約16,837人。ロスキレ空港敷地内にはデンマーク空軍、捜索救難任務を担う第722飛行隊文献隊が配置され、ア1 1マーク、512、捜索救難ヘリコプター用の格納庫と、 ヘリポートが設置されている。空港が所在するロスキレまでは、バスや電車が全国から接続されているが、空港へ乗り入れしているバスがほとんどないため、自家用車かタクシーによる移動となっている。ロスキレから空港までは 8km、コッペンハーゲンから空港までは 40km。ありがとうございます。